ともとあれなんですよね。三菱電機で働かれていらっしゃった。そうですね。三菱電機はそんなに長くはなかったんですけれども、最初はいわゆる普通のオフィスワーカーだったんですけれども、その後に、紙媒体、雑誌の編集をやったりですとか、で、あと、さっきも言ったウェブの制作だったりとか、あとその間に香港で語学の専門学校で日本語を外国人の方に教えたりもしていました。ありがとうございます。そんな中でね、岩井さんとのそういったつながりもあってですね、今回、こういった YouTube もね、出ていただきましたので、ありがとうございます。先ほど講演とか研修もやられていらっしゃるということでお聞きしましたけども、長藤さんが講演を通して大事にしている、お伝えしたいことっていうところはどういったところになりますか？はい。これもパワーポイント、使わせていただいてよろしいでしょうか。で、私が講演とか研修を通してお伝えしたいことなんですけれども、大きく3つにまとめてみました。まず1つ目が仕事をするとか働くということの楽しさなんですね。これはね、先ほどもお話しした通り、自分が仕事で大きな課題とか問題を抱えて立ち止まったで、その時にアドラー心理学というものに救われたというのがきっかけ、今の仕事に巡り会えたことの恩返しみたいな気持ちでもあるんですけれども、私たちというか働く人ってその働くっていうことに対して割と多くの人、特に若い方がなんて言うんでしょう、区域とかやらなきゃならないから仕方なくって考えている方多いと思うんですね。働いてる時間はなんかこう自分を殺している時間みたいな風に考えている方って少なくないと思うんですね。でもそんな風に考えていると、いわゆる勤め人って言われる人たちってワーキングデー、休日ではないワーキングデーの起きている時間のほとんどが仕事に関連することに時間が占められていますよね。通勤とかも含めてですけれども、かなり長時間拘束されて仕事をしている、ね、家族とか好きな人と会うよりもよっぽど長い時間仕事とか労働に関わっていて、その関係の人たちとこうコミュニケーションをしている。で、その時間がもう苦役とか苦しいみたいな時間だと人生すごいしんどくなってしまうと思うんですね。で、そうではなくって仕事っていうものが自分を成長させるものとか技術を向上させるものとか自分の器をこう広げるための時間っていうふうに考えることができれば自分の人生ってすごく豊かになるし楽しくなると思うんですね。割とその仕事が嫌だっていう方の声ってちょっと大きいと思うんですけれども、でも少なくとも21世紀を生きている私たちは職業って選択しているはずなんですよね。どうしてもこの仕事だけはやりたくない、絶対に嫌っていう仕事はそもそも選んでないというか選択肢の中にないはずだと思うんですね。で、今仕事が辛いなって感じている方でもその仕事を選んだ時には、その仕事の中に何か自分に合うものっていうのを見出していたはずだと思うんですね。もちろんね、どうしてもしんどい場合はその転職とか職種を変えるっていう、それがポジティブな方に向くっていうこともありますし、私自身もそうしてきたということもあります。でもやっぱりそもそも働くっていうことは自分が何かを学べた上でしかも報酬ももらえるっていうね、プラスの側面をぜひ感じて、いただきたいなというふうに思います。そして2番目なんですけれども、こちらですね、自分も組織も大切にする働き方というものです。で、これもね、コミュニケーションの研修を私やっていると、時々お会いするのが、いろいろこう、会社の中であって、私が我慢すればっていう方いらっしゃるんですね。真面目な方にとても多いんですけれども、それはちょっと違うなっていうふうに思うんですね。どんな組織であろうと、誰かの我慢の上に成り立つ場というのはちょっとおかしいですし、自分のことをないがしろにしたり、自分の存在を押し殺したりする必要はないと思うんですね。で、私の研修の中で、伝えている、基盤にしているアドラー心理学というのは、別名勇気づけの心理学という名前があります。で、その中で他者、自分以外の方を勇気づけるやり方とともに、自分自身を勇気づける自己勇気づけというものも、すごく重要視していますし、それを私は、研修の中でお伝えしています。で、私たちはやっぱりこう、なんて言うんでしょう、社会で生きている中で大人になって、で、職場でも上の、こう、職会になったり、上の立場になるにつれて、自分のことってどんどん後回しとか、ないがしろになることって多いんですね。当然ですけど、下の方の面倒を見なければいけないということを最優先させるわけです。だけれども、自分のことを大切にするということで、他者を思いやるとか、おもんぱか
かる心の余裕も生まれるんだっていう、その重要性もお伝えしたいですし、それが自分自身の成長とか組織力向上にも役に立つんだということ、これもお伝えしたいことです。そして3つ目、こちらですね、相互尊敬、相互信頼し合える人間関係の構築法というものです。で、これもね、2番目にも関係するんですけれども、やっぱり自分を大切にするっていうのは、相手とか周りの方を踏み台にするっていうことではなくて、相手のこともリスペクトし、そしてお互いに信頼し合える関係性を構築するっていうことにつながると思います。で、やっぱり自分をリスペクトしてくれて、自分を信頼してくれる人に、私たちは答えたいって思って、答えようと頑張ることができると思うんですね。やっぱり自分のことをリスペクトしてほしいとか信頼してほしいと思うのであれば、自分発信でも、相手の方をリスペクトし、そして、信頼する、ね、そういう、人間関係の構築というものを、研修ですとか講演の中で、大事にしております。ありがとうございます。わかりやすく3点にまとめていただきまして。それではですね、最後に、中藤さんの、講演の企画検討されていらっしゃる方もいらっしゃると思うので、そういった方に向けて、後押しのコメントをいただければと思います。はい。これもまた共有をさせていただきます。はい。私の、講演ですとか研修をご検討していただいている皆様になんですけれども、どういう研修、どういう講座をやっているかというと、これもまた3つにまとめてみました。1つ目が、学んだことを実践に活かせる講演研修。いわゆる机上の空論で終わらないものというのを心がけております。研修って何かを必ず学ぶわけですけれども、すごく立派なことを学んだ、すごいなって、それだけだと、結局その時間その場所にいただけに終わってしまうと思うんですね。じゃあどうすればいいのかっていうのが分かる研修というのを自分の中では心がけています。で、そうは言ってもそんなの理想だよねっていうものではなくて、今困っていることとか、今どうにかしたいことの解決方法とか、取り組み方みたいなものを掴んで帰ってもらいたいなというふうに思っています。で、2番目は、自己変革とか組織の活性化が実感できる講演研修というものを心がけております。研修ってやっぱり時間も限られていますし、そこの場所で必ずお話ししているのは、あくまでもやり方をお伝えしますというふうに言っています。こういうふうにしていけばいいんですよというやり方を伝えるということなんですけれども、実際に持って帰ってやってみたら、おそらくこれは実感できる、その自己変革とか組織活性化を実感できるというもの、そのやり方をお伝えしています。この研修の中で必ず型稽古っていう言い方をしているんですね。型稽古って柔道とか剣道とか、あとクラシックバレエとか、何でもそうですけれども、やっぱり型があるから応用が効くというものだと思います。コミュニケーションなんてって言ってしまうとちょっと語弊がありますけれども、コミュニケーションって私たち生まれたその日から何かしらの形で誰かしらとコミュニケーションを取っているんですね。よく最近コミュ障とかって言いますけれども、コミュ障の人だってもうずーっと長年コミュニケーションを取っているわけです。で、ただそのやり方っていうのが長年自分流で誰からも教えてもらっていないので自分流でやっていて、で、それが時にうまくいかないことがあるという感じになるかと思うんですけれども、それって自分のやり方しか知らないからなんですね。自分のやり方がこの人差し指のやり方だとすると、うまくいってる時はいいんですけれども、これが壁にバーンと当たってしまうということがあると思います。で、この壁に当たってしまうと、これしか知らないともうどうにもならなくなっちゃうんですけれども、この違うやり方、このやり方、このやり方って知っていると、こっちに逃げていくことができると思うんですよね。その研修の中では、こっち側をお伝えします。で、普段のこのやり方で特に問題がなければ、そのやり方をずっと続けていけばいいと思うんですね。無理くり変えなくて、うまくいっているものを変える必要はないと思います。だけれども、うまくいかなくなった時に、こっちを知っているか知らないかで、やっぱり大きく変わってくると思います。なので、こっち側の、型ですね、型稽古を研修の中でしていただいて、で、それをお持ち帰りいただこうかなというふうに思っています。そして3つ目なんですけれども、様々な角度からコミュニケーションに自信がつけられる講演研修とあります。公認心理師という心理職の国家資格が基盤にありますので、割とあらゆる分野に対応ができますし、特に自分がずっといた産業分野であれば、組織力向上であったり、心理的安全性、リーダーシップ、モチベーションの上げ方、メンタルヘルス、あと課題解決力とかハラスメント予防とか、そこに対人関係とかコミュニケーションという課題があるものであれば、割と様々な角度からご要望にお答えした講座とか研修に対応可能です。
また研修だけにとどまらず、私はカウンセラーという、一面も持っておりますので、研修だけにとどまらず、そのフォローとしてこのカウンセリングなども対応可能となっております。この3点が、お受けいただける方に感じていただけるかなと思っております。ありがとうございます。それではぜひですね、今回の話を聞いて、長藤さんの講演会をですね、楽しみにしていただければと思いますので、よろしくお願いいたします。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。